はい、どうぞこんにちは、ノアです。今回ですね、本日12月14日、この動画が公開されているのが15だと思うので、昨日ですねに、ドラゴンボールスーパーブロリューね、見てきまして、そちらのね、感想など、あと買ったものなどね、紹介していこうかなと思います。でですね、ブロリーね、見たんですよ。でね、感想から言うと、まずめちゃくちゃ良かったんですよ。いやもうね、終始鳥肌で、なんかそんなに泣けるシーンでもないのに、なんかこう 涙がこう、なんか気づいたら泣いてるみたいな。なんかバーダックとギネの会話のシーンとかも普通になんかもう涙出てきちゃうし、で、あとはもうフリーザー、あの最初のね、冒頭のフリーザ軍がこうサイヤ人の星にね、来るシーンとかもね、義乳特戦隊とか、あとフリーザ、ザーボンさんとドリアさん、とかもね出てきて、やばいなっていう、もうその冒頭からめちゃめちゃテンション上がりましたね。であんまり喋りすぎるとちょっとネタバレになっちゃうので、ちょっと多くは語れないんですが、とにかく良かったです。で、ここ最近のドラゴンボール映画、あの神と神復活の F、ドラゴンボールスーパー、ブロリーときて、この3本の中ではまずダントツで良かったですね。で、話もね、めちゃめちゃ面白いんですけど、バトルシーンがなんか今までの次元をこう一つ超えた感じで、今回やっぱ作画がちょっと違うじゃないですか。今までのね、F までの作画とちょっと違うんですが、それもね、最初は映画を 見る前は、違和感あったんですけど、作画にね、ちょっと違和感あったんですけど、僕はこれで正解だったなと、思いました。で、今回ね、買ったものなんですけど、物量で言うとね、これぐらい買いました。はい、これぐらいですね。袋2つ分ぐらい。で、まずこれですね。はい、こちらがね、ブロリーの下敷きなんですけど、こういうやつね。そう、最初に公開されたね、この最初の画像ね、僕これね、Google ね、ちょっとたまたま開いた時にこれがバーンって出てきて、おマジかと、なったね、あの画像で、後ろもね、ちゃんとゴジータと悟空、ベジータ、ブロリーとね、四重視がね、映っております。はい、めちゃめちゃかっこいいですね、これで。ね、やっぱゴジータが良かったですね、今回は。いや、ゴジータ結構後半に出てくるんですけど、いやー、良かったいや、ポタラがないから、合体手段がやっぱフュージョンしかないんですよね。で、そこでこうね、合体するんですけどっていういやー、やっぱり、ゴジータとかベジットって言ったら秘密兵器なんで、最後の最後にこうどうしようもなくなって出すっていうね、あの感じがまたね、ドラゴンボールらしさがあってね、良かったです。で、性格面はね、やっぱりベジットとちょっと違う、ちょっと違うなっていうのはありましたね。あと戦い方もなんか全然違いますね、ベジットと。で、邪念場戦はこうめっちゃアクロバティックだったじゃないですか。あのスターダストブレイカーのやつとかもそうだし、あんな感じっすね。でね、あとはね、これかな。はい、ちょっと小さいものから紹介していきます。これね、中身はちょっとお見せ、できないんですけど、映画の設定とかはね、こう書かれたね、本がね、2種類、こちら豪華版と通常版ってあるんですけど、僕は両方買いました。で、これ中身が、豪華版と全然違うので、1400円ぐらいだし、いっかっていうので、2つ買いました、こちらは。で、あとはね、クリアファイルですかね。はい、フリーザ様とね、ブロリーです。これはかっこよすぎる。でね、このフリーザーが今回ね、だいぶゲスいです。こいつがぶっちゃけラスボスって言ってもね、いいくらいの、ラスボスではないんだけど、とにかくフリーザーが、悪役、今回、めっちゃいい悪役してる。で、地下の大会の後の話なんで、仲直りしたのかなと思ったら、意外とそんなことなくてね、まだフリーザーはこう、悟空たちにね、敵対心を燃やしているらしくて、っていうね、感じです。はい、であとはね、こういうやつ、はい、シールみたいなやつかな。これはもったいないんでね、ちょっと使えないですね。これはもう額にちょっと、はい、このね、大会優勝のね、賞状みたいな感じで、ちょっとこれはね、飾りたいと思います。よいしょ。であとはこういうやつですね。はい、3D アートコレクションと、はい、こういうね、ちょっと 3D になってる、キャラクターがこうやって浮き出るね、はい、浮き出て見えるやつ、これめちゃめちゃかっこいいですよね。これもね、ちょっとね、壁に、飾ろうかなっていったところで、悟空の腕がめっちゃこれ浮き出て見えるやつね。で、あとは
あ、そうそうそう、これがね、ハンカチみたいなやつかな、ミニタオルっていうやつです。はい、これマウスパッドにワンチャン使えるかなと思ってね、買いました。で、みんな映ってるんでこれね、そう、あんまりこのゴジータブルーのね、グッズがなかったんですよ。そう、全体的に悟空、ベジータ、ブロリーがメインなので、あんまりゴジータが映ってるやつね、なかったんですよ。で、はい、リストバンド、これはいいですね。リストバンドだったらなんかジャンフェスとかに普通にね、つけていっても良さそうですね。であとは、実用的なやつね。はい、こちらがですね、スマホのバッテリーなんですけど、はい、モバイルバッテリー、一応1ゲージ分は、100% 分はまあ充電できるのかなといったところでね、はい、ゴジータがね、こちら描かれてますね。はい、まあ使わなくても全然これはいいですね。まあもったいないから、使わないかもしれない、これは。で、アクリルキーホルダーね。はい、スーパーサイジンゴッドのキーホルダーで、スーパーサイジンゴッドといえばね、今回ね、ベジータがまあ赤髪になるんですよね。そう、CM でも流してたけど、ベジータが最初ブロリー戦って、こう赤いオーラがファーって出てきてね赤髪になるんですよ。で、まだブロリーもね、その本気出してなかったんで、まあ、最初はね、やっぱゴッドでね、こう圧倒するんですけど、そこがまた良かったですね。で、あとはね、はい、T シャツですね。はい、いやー、これはゴジータブルーの T シャツなんですけど、S、M、L で子供サイズ、大人用の XL っていう風に5個ぐらい、分かれてたかな。これは意外といい値段しました。確か3000円ぐらいかな。素材、あ、ちょっとこれ開けますか。はいはい、あ、結構しっかりしてますね。はい、素材はペラペラっていうよりかはかなりね、しっかりしてます。はい、生地はね、こんな感じです。はい、こちらは M サイズで買ったんですが、まあ基本 T シャツは S、S じゃない、M か L なんですけど、まあこれはね、着るっていうよりかはどちらかというと、飾っておきたいっていうので、買いました。はい。いや、まあ全体図をお見せすると、こんな感じですね。ゴジータのカメハメハです。はい。でね、そう、期待を裏切らないようにね、ゴジータもちゃんとカメハメハ打つんで、まあそこもね、ご期待あれ。で、一番でかいのこれかな。はい、パーカーですね。パーカーはですね、まあブロリーがモチーフになってるのかな。はい、まあまあこんな感じですね。はい、結構いい生地ですね。まあまあこれだったら、そうですね、長袖を中に着れば、まあ冬もワンチャン大丈夫かな。で、中身がね、はい、こんな感じで、僕はこれ普通に着ようと思ってたんで、はい、L サイズを買いましたと。はい、まあこういう肌触りは、ちょっと伝わらないかもしれないですけどね、動画だとね。はい、まあこんな感じです。で、後ろがですね、はいはいはい、まあブロリーと、いやー、これはちょっと、でこれがまあ僕らが今までね、こう知るところの、まあ、伝説のスーパーサイジン状態なんですかね。あ、結構 L だとね、僕腕かなり細い方なんですけど、余りますね、ここが。はい、ちょっとパーカーにパーカーなんでね、めちゃめちゃおかしいですけど、はい、こんな感じと。で、ここにもね、ブロリーのね、はいはいはい、ロゴがね、ちゃんとついてます。で、ブロリーってね、これ、はい、英語で書いてあるんでね、めちゃめちゃかっこいいです。でね、フードもちゃんとついてるんですけど、ちょっとこっち邪魔やな。はいはい、まあまあまあ、フードはこんな感じで、あ、これ結構いいですね。はい、ここがかなりね、余るんで、ちょっとブカッとした感じのフードですね。で、ここのフードの厚さが、結構薄いので、まあ気軽にこうやってファってかぶれるような感じ。まあ、今これ初めて着ましたけど、普通にいいですね。パーカーちょっと大きいくらいがいいですよね。まあちょっとダボっとした感じ。だからまあ自分の、なんだろう、普段着るサイズよりもうちょっとワンサイズ上のやつ買っても、ワンチャン、全然おかしくないんで、まあ普段 S 着てる人でも M、着てみたら、まあ全然ね、ムカッとして可愛い感じになるんでいいかなと思います。はい、でね、こちらは僕実用面で一番ね、欲しいと思ってた、はい、筆箱です。はい、筆箱こんな感じですね。こちらにはね、ゴジータ、悟空、ベジータと写ってます。おそらく状態はスーパーサイジンブルーかな。はい、いやー、こんな感じだね。で、このね、スーパーサイジンブルーって神の木をまとったサイヤ人じゃないですか。で、これにブロリーがね、ウィスとかの修行を受けてない、ただのサイヤ人であるブロリーが、まあ対等に戦うっていう。で、正直言うと、今回の映画ってね、ブロリー頑張れの映画なんですよ。僕は終始ね、ブロリーをね、応援してました。なんか、ゴジータとか悟空じゃなくて、ブロリーをこう応援したくなる、そんな感じの映画でした。で、ラストは、はい、
こちらね、湯飲みです。まあこんな感じですね。はい、こうベジータと悟空がここでフュージョンしておりまして、ね、裏にはゴジータブルーがね、いやーこれは素晴らしい。で、湯飲みだからね、こう取っ手がないんで、まあお茶をこう飲むときに使うんですけど、まあちょっとこれもったいなくて使えないかな。まあそんな感じでね、だいたい全部開封し終えましたと、いった感じで、使った総額なんですが、はい、25,100円とね、めちゃめちゃ買いました。まあ家族で行ったんで、まあその家族も何個かね、買ったやつあるんですけど、それ抜いても多分、2万円以上は普通に使ってる。まあドラゴンボール映画ね、めったにないんでね、まあこういう時ぐらいですね。はい、という感じでね、まあ今回はね、映画ドラゴンボールスーパーを見てきたんだけどね、まあ感想、そしてまあ買ったグッズなどについてね、ちょっと紹介してみました。まあ皆さんもぜひね、こういう、まあ、グッズ買いたいっていう風にね思っている方、まあ参考になれればね、嬉しいです。ちなみにね、 T シャツの裏面にですね、はい、ここね、はい、下の方に悟空がフュージョンしてました。はい、ちょっと表面ゴジータなんで、表面ばっかりに目がいってました。はい、という感じでご視聴ありがとうございました。めっちゃいい感じ。おお、こんな感じか。はいはいはい、めっちゃいいね。うん、めっちゃいいわ。これ明日着てこう、学校に。